ごきげんよう、リオロスです。それでは本日も金色のコルト2やっていきましょう。はい、いや前回は今度の日曜日3人でアンサンブル行きましょうなんて、なんか初めての状況に、驚きましたが、はい、まあ、イベントが進んでるってことでいいことだと思います。はい、で曲の方は、まあ、一応精霊は弾かなきゃいけないってことで YouTube を今練習してるんですね。で15以上の曲も1曲仕上げなきゃいけないってことで、まあ交響曲40番もしくはまあ諸人でもいいんじゃないかっていうところで落ち着いてますね。今のところはみんなちゃんと YouTube 練習してる？月森くんはないんでね。カジくんハンガリア、ああレベル的にそこなのか、13か。ああまあでも、ちょうどいいのを練習してるから育っているね。ちゃんと育ってるね。トマルも育ってるね。トマルもしっかり、育ってる。いいぞ。また代打トマルいつなるか分かんないからな。で、ケイチくんは17を練習している。さすがだな。育ってんな、ケイチくんも。で、ユヌキ先輩もやっと練習できるもんができたね。ハンガリア舞曲。しょうこちゃん、ちゃんとジュトゥブ練習して、もう81じゃん。いい感じだ。いいぞ。ヒアラ先輩もジュトゥブ75。土浦、あれ、私が一番遅れてんじゃないの、これ。みんなちゃんと練習してんね。いや、やろうやろう。頑張ろう。私も練習置いてかれてるよ。むしろ置いてかれてるよ。いや、そんなに急がなくても、修行までにはまだ時間あるぜ。あそこ走ってるのは日原先輩か。というか、朝から元気だな。またこの二人とは組んでるからね。また対立すんのか、君ら。またすんのか。一応するという前提で進めといた方がいいよな。あれでターン潰れるからな。君か。はい、もうストーカーのごとくあなたを追っています。そうか、もう昼休みだから練習に来たのか。俺は実技の授業が終わってバイオリンの手入れをしていた。君もこまめに楽器を吹いているか。自信ない。すごく自信ない。手垢や松ヤニがついたままだと楽器を痛めてしまう。大切にしてほしい。はい、特に何も上がらずか。まあでも新しいセリフはまだまだあるね。あるね。お金は？お金は540。一応なんか1個買えるけど、楽譜も買っとかなきゃいけないし大変ですね。こないだ爆買いしたんだけどね。18とかある。18か。18まで今回いけなそうだよな。で腕輪は買っとく。メタルハムレットは絶対買っとく。よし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 、オッケーオッケー。でメタルハムレット練習で稼ぎ一発で2人練習一発ぐらいがいいかな、と思うんですけどね。はい、今どんな練習ができるんだっけ。もうそっか、交響曲40番いけるって20上がるんだ。そうだね、これをもう一回やってメタルアムレット付きで、で80に上がる。素晴らしい。レザーアムレットだと30でもいいな。いや、それだったら2人練習でメタルアムレットを使うってのはどうだ。そうだな、それもありだな。やっぱアイテムいっぱいあると可能性が広がっていいね。技術経験16をレザーアムレットを使って25にする。50上がる。技術経験92で止まる。いいんじゃない。次のレベル16の曲がないから15ギリギリで止めて、で15から16に上がるときにメタルアムレットでガッと上げとくと16がそんなに辛いスタートにならないはずだから、それでいこう。レザーアムレット。はい、君か。何の用だ。練習構わないが。よし。で、技術でいいな。技術を上げていこう。技術を上げるアイテム使ってるときに技術を上がる部屋で練習する。考えてる。今の曲が割合好きなんだ。ほう。そういえば得意曲とか何だったっけ。ああ、合ってる。親密度も800超えたよ。800超えたよ。どうすか、どうすかどうすか。これでもう2人練習はできない。どんな感じ。
YouTube じゃねえこれか20まだ20上がる92になる、あ100人になっちゃうな、あじゃあ次は稼ぎに稼ぎに行こうなかなか難しいですね、うん、エントランス行ってもう行って行ってが詰将棋みたいになってるぞ行って行ってほんと詰将棋だな、えアイテムあるよね、アイテム持ってきてるよね、うん、スペシャルメガホン1個あるから稼ぎのターンにしたいけどあんまり集めづらい、あーそんなこともないな、うんそんなこともなさそうだ、うん、集めづらくはなさそうなんでまたやるか、うん、8人かな、うん、なんか欲張ればもうちょっといきそうだったけどもうつらいつらいんでこれでいきます、はい、スペシャルメガホンで、金色の、ちょっと待ってなんか曲間違ってない、危ない変なの弾くとこだった、金色のコルダの完成してない方弾くとこだった、危なー、こっちネオアンジェリック、ネオアンジェリック危なー、損するとこだった、はいはいはい、スペシャルメガホンです、気をつけ、ほんと気をつけ、あれもう解散させとこうかな、うん、そうしよう、うっかり弾いちゃいそうで怖い、よしよしよし、1100稼いだ、演奏しでみんなの、うん、評価も上がっていく、よし、ちょ解散させよう、あれ危ない危ないもうゼロの解散させよう、アンサンブルの削除ゼロ、はい、もう 100もなくていいな、カノンもいらない、コルダーを消す、100ルロの民もいらない、うんこれでいいでしょう、はい、で新規アンサンブル15組めるようになったから一応ハンガリア、うん違う、モロビト、あそっ、えなんか足んない、えビオラ、ビオラ、あそうカジ君が育ってないのかえじゃあ一応モロビト作っといて、モロビト作っといて、はい、えちょ待って、ビオラカジ君今から15には間に合わんよな、間に合うか、ハンガリア、ちょ待って、またカジ君問題、カジ君問題が始まってる、カジ君頼むぜ、あそうだよね、ハンガリア練習してるよね、13の28か、育てる、カジを育てる、ハンガリアの13、技術19伸びる、メタル使って38、私10しかないもったいない、カジ君、え、まあでも何も使わなくても一応29は伸びるから、あ19は伸びるからため息、ハンガリアを引く予定は今後ないんだよな、ちょ待て、待て、今稼いだお金で何か何か打開策を探そう、また代打を呼ぶしかないのかこれ、また代打か、でもトマルも15になってなかったもんな、代打を捕まえに行くしかないのかこれは、何が欲しいのだ、とりあえずリボン、うん、アンス、楽譜、カジ君、あちょうどいいのない、16、あれ16ってあるじゃん、あれ16買っといた方がよくない、じゃあ16買っとこう16買っとこう、また来るのだ、16なんてあったっけ、前回なんかイベントで発生したのかな、まあ、チェロ協奏曲、うん、どうする、じゃあやっぱ探すか代打を探すか、チェロの代打、あ違う、ビオラの代打を探そう、止まる、あでも止まる、もう少しでいけそうじゃない、止まる、もう少し待ってればいけそうだな、うん、袴田直樹もいけそうだな、光代さん主人公レベル12以上、あ聞かせれば仲間になんな、光代さん、マナヨさんも仲間になりそうだしな、
おどうするビオラ問題。前回動員数が400以上。覚えてない、そんなの。覚えてない。駒沢かな子、かな子さん、難易度16以上無理無理。仲間になるとしたら光代さんだけど、トマルのレベルが上がるな、これ待ってれば上がる上がる。よしよしよし、だったら技術を上げていこうか。交響曲40番を、交響曲40番を誰かと弾こう、誰かと弾こう。それで90、技術レベルを90近くまで上げて、うん、87、もうちょっと上げたい、もうちょっと上げたいけど、技術上がるとこ行けば上がるよな、うん。じゃあ湯の木先輩も16で止まってるから、湯の木先輩を育ててあげるでいいか。土浦君も16だけど、もうすぐ上がる。日原先輩16で50、16で60。あ、日原先輩の方がレベルちょっと低いな。日原先輩は、諸人、あ、諸人でいいな。87。うん。諸人は引くかもしんないしね。これをじゃあ、家事、日原先輩と練習しに行って、赤いリボン使って、仲良くして、いや、赤いリボンは、月森くんと使いたいな。いや、まあ、いいよいいよ。消耗品だし、ガンガン使っていこう。みんなと仲良く、みんなと仲良く。で、技術 1.2 倍にしても100はいかないだろうから、はいはい、100いかないよね。クリスマスっていいよね、賑やかで楽しくて。俺クリスマスって聞くだけでなんだかワクワクしてくるんだ。おお、俺もワクワクしてきたぞ。詰将棋が楽しくなってきたぞ。なんて言ってたら、こないだもクラスのやつにからかわられたけど、でもやっぱり楽しみだな、クリスマス。演奏頑張ろうね。よし、90、いいよいいよ、いい止まり方したよ。技術経験90。これで次にメタルアームレット使いながらガッと上げすれば、今帰りですか。あ、しかも土曜日じゃん、明日土曜日じゃん、いいじゃんいいじゃん、すげえじゃん。今帰りですか。これから駅前の、あ、 CD ですね。はい、行きます行きます。じゃあ、はい。で、ビー玉を私にくれるんだよね。ビー玉だっけ、あそこです。うん、このケルトの音楽ね、うん、僕も好きですね。多分一番好きかもしれない、うん、そんな CD は持ってないけど。人の生きて僕の音でも、はい、君の音楽見つかるといいな。お客さん、はい、ビー玉あげるよ。見つかっていない。はい、これガラスビー玉でしょうか。これもどういう意味合いなくれてんだろうな。君の音楽が見つかってない、じゃあこれをあげようで、ビー玉だもんね。外国製のアンなんだろうね。ありがとうございます。ここの店主は何を思って本当これをくれてるんだろうか。どういう人なんだろうか、このビー玉。うん、でさらに私にくれちゃう。先輩その方が要は一緒に一緒に僕の音楽探しに行こうってことだもんね。うん、ちょっとした告白だよな、これも。よし、で、トマルどんぐらい育った。トマル夜に育つんだっけ。あ、育ってんね、育ってんね。トマル技術経験65、うん、頑張れ頑張れ。ちょ、水上の音楽なんて練習してたら君育たないから、ハンガリアとか練習しといて。それできっと君のレベルも上がるから、うん、頼むぞ。よし、寝る。いやー、ほんと行って行ってが楽しいな。月森と練習をしています。練習の約束、これで交響曲、ああ、そう、技術経験33上がるでしょ。ここでさらにメタルで67。これだ、これで一気にレベル16を吹っ飛ばせると思ったけど、16の楽譜手に入っちゃったしな。まあでもいいでしょう、67上がれば完璧だ。計算通り、ニヤ。今日が来るのが楽しみだった。すごい笑顔になってる。もう行こう、練習するにはどこがいいだろうか。ワクワクだったんだな。もう本当なんかいろんな意味で私から離れたくない、ないになってるじゃない。どうしよう、海行くか。あんまり駅前通りで弾きたくない気持ちはある。わかった、じゃあ行こう。やっぱ海とか森だよな、弾くなら。
まあ楽器には良くないかもしれないけど、海は。はい、良ければまた練習しよう。はい、57、イエーイ、すごい上がり方した。君との練習は得るものが多いな。いやー、かなり私が得るものあった、ありましたけどね、今回は。良ければこれから一緒に出かけないか。できればもう一回練習したいんですがね。演奏で息を合わせるには互いを知っておいた方がいい。これ以上何を知ると言うんだ。もうだいぶ仲いいぞ。水族館、水族館っていう選択肢はなかったな。行こう。あ、悪くないな。少し遠出になるな。急いで行こう。大丈夫、電車止まんない。かつて一度も行けてない遊園地があるんですけど。そういえば以前この水族館がテレビで紹介されていた。館内に鐘があってそれを鳴らすと幸せになれると言うんだが、大丈夫なの、魚にそんなもん聞かせて。そんなものができていたんだな。テーマパークでは確かクリスマスまでの間、夕方から特別なライトアップがされている。意外、結構調べてるね。月森くん、結構デートスポット調べてない？人も多いだろうが、興味があるなら水族館を見たとそちらに行っても構わない。行きたいんでしょ？いいよ。テーマパークで、テーマパークでライトアップね。じゃあテーマパーク行くしかないじゃん。テーマパーク行きましょう。そうだな、今の季節にしか見られないものもある。行く価値はあるだろう。君が行きたいのなら行ってみよう。いやいやいや、もう行きたいんでしょ。すごく行きたいのがすげえ伝わってくるんだけど。そろそろだな、降りる準備をしよう。徳はめちゃくちゃ予習してきてる。完璧だ、完璧だこの人。午後は徳川とどこに行こうってすごい、調べてきたんだろうな。疲れたんじゃないか、人が多かったから。しっかり休んでくれ。それじゃ、それ見る情景ないの？しかも何、携帯ない、メールないの？あれ、おかしいな、上がんないの。なん、それイルミネーションとか見れると思ったのにな。ないのか。選択肢失敗した？まさかイルカショーとかの方が良かった？そんなことないよな。クリスマスの間ライトアップがされてる。そうだそうだよね、間違ってないよな。あれ、おかしいな。なんだろう、何か逃したのかな。それとも親愛度が足らなかったとか、そういうオチなのかな。しかも遠い空の下、君を待つ、これ休日発生なんだけど、休日起こんなかったな。親密度が足りません。足んなかった、そういうオチ。840じゃ足りない。あ、まあまあ、でもコンサートまではまだあと25日あるから、まだ土日あるもんね、3、4回。まあまあ大丈夫か、大丈夫だと信じる、信じるしかない。で、問題の日曜日、徳川、はい、おはよう。はい、妙な気分だな。本当だよ。確かに。まさかこのメンバーでコンサートに行くことになるとは思わなかった。君と二人で行きたかったっていう、一緒に楽しもうという、付き合わせてすまないという。いや、楽しもうぜ、うん、ここは師匠の概念、うん、師匠の考え方で何事も楽しもう。楽しむ、なんで。なんで。考えてなかった。確かにコンサートは楽しみなんだが、こんな風に連れ立っていくことの意味となると。そんなに。そんなに二人で行きたかった。慣れ合いは時に言うべきことも言えない関係を作り出したりするから。そうなの。息を合わせるために必要だって昨日言ってなかった？だがこういう機会も必要なのかもしれない。同じ音楽を聴いて人が何を思ったのか、それを知ることができるのはいい。うん、面白いな月森くん。おそらく清水くんからは有益な意見を聞くことができるだろうし、君が同じ音楽を聴いてどんな風に感じるのかを知りたいと思う。うん、その2つは本音なんだろうけど、同時となると混乱するんだろうな。どっちに集中しようみたいな感じで、ああ揺れている。あれ、ケイチ君は、あ、現地集合。おはようございます。はい、おはよう。僕遅刻ですか？いや、俺たちが早く着いてしまったんだ。うん、ウキウキだったからな、月森くんは。そうですか、よかった。じゃあ行きましょうか。いやー、
おお、あるんだ、ここはあるんだ。昨日のイルミネーションはなくて、ここはあるんだ。ここの楽団の声を以前にも、ああ、ここの楽団の声を以前にもここで聞いたことあります。その時はとてもいい演奏でした。ああ、俺も多分同じ声を聞いてんのかい。完成度の高い緻密な演奏だった。緻密。ベートーベンが特に印象に残ってます。これまで聞いたことのないような解釈をしていましたね。それこれ私挟んで会話してんのこれ。まあでもお二人の意見的に私は真ん中なんだろうなきっと、うん、親切斬新だけど説得力のあるいい演奏でした。俺はアンコールのシベリウスが鮮明に耳に残っている。え、聖水って読むのこれ。聖水でそれでいて厳格な演奏には圧倒された。あの曲をアンコールに持ってきた構成にも学ぶところがあると思う。そういう構成も考えるんだ。まあまあそうだよな、確かに、うん。すごいな。みんな聞き入ってしまって最後しばらく拍手が起こりませんでした。ああもう呆然としちゃってるんだ。ブラボー、おーブラボー。二人の会話が続いてるが割って入っていいのこの会話に、いいのかな。いやここは、うん、二人の意見に耳を傾けるお嬢モードでいいんじゃないですかね。黙って聞いていいよ、うん、アンコール曲を聞いて初めてわかる演目の構成の見事さに。徳川どうした。いや聞いてるんですって。ああすまない、つい話に夢中になってしまって。君はこの楽団に興味を持ったなら後で話そう。今日の演奏にも期待していいと思う。よければ感想を聞かせてくれ。うん。その、本当にすまない。いや、そんな謝ることじゃないの。え、そんな気にしちゃった。ああ、でも親密度は上がったな。よかったよかった。ああ、始まるな。え、今の何が正解だったんだろう。ここのお茶、美味しいですね。曲目も良かったし、やっぱり来て正解でした。ああ、いい演奏を聞いた。君が誘ってくれたおかげだ。アンサンブルとは格あるべきだと、そう思える演奏だった。はあ、まあ曲もそうだし、曲目のその順番も大事だったっていうのがよく分かったってことだな。うん。はあ。うん？失礼、電話だ。お？格あるべきアンサンブル。おう。え、これはケイチ君メインのイベントなのか？どうしますか？話しかける、話し出すの待つ。いや今回はもうひたすらお嬢モードで。そうか、うん、アンサンブルって調和って意味なんです。まあまあまあ、うんうん、共にとか一緒にとかそういう意味もあって、それで思ったんです。音を揃える練習も大事ですけど、今日こんな風に一日一緒に過ごすことにも意味があるんじゃないかって。え、またやる？また来週行く？徳川先輩のそばでアンサンブル聴くのはとても心地よかったです。ああそうなる。え、月森くんは特に関係なかった感じ？ケイチくんにとっては中途してすまない。いいえ、もう分かりましたから。もう分かっちゃった。私分かっちゃった。分かった。何がだ。今日一緒に過ごしたこともアンサンブルの糧になったということです。私と過ごしたことな。はあはあ。ケイチ君がどんどん進化していく。遅くなってしまいましたね。ああ、だが時間を費やすだけの価値は十分にあったと思う。最初混乱してたけどな、朝。僕たちのアンサンブルもあんな風に人を感動させることができるといいですね。そうだな。誰かにお礼を言いますか？二人だろ。それは二人だろ。それは二人だろう。いくらなんでも片方はないだろうこれ。まあ片方だったら片方は上げるんだろうけど、それもう片方下げるだろう。なんだこの選択肢は。選べないよ二人以外。なんだそれ。いいアンサンブルとは何かについて手がかりが得られましたね。いや、ここはもう人として二人に俺しか選べないって。ああ、有意義な一日だった。攻略としては一人なんだろうけどな。うん、それじゃあまた。
いやどうだろう、これで月森くん選んで、いや誘ってくれたのは圭一くんだから圭一くんに礼を言うべきだみたいなことなるのかな。さようなら先輩。あ、こここそセーブするべきだったら。あー気になる。こんばんは。はい、こんばんは。どうもご丁寧に。今日はありがとうございました。二人とご一緒できて楽しかったです。特に先輩と一緒で嬉しかったです。また誘ってもいいですか。他にもいいコンサートがないか探してみますね。返信、まあ返信をするけど、で今日のコンサート、はい、昨日メールくれよ君は。今日のコンサートは悪くなかった。まあ二人だったらもっと良かったってことだろ。演奏自体もそうだが、その後君たちの意見を聞けたことが大いに参考になった。私意見言えたのかな。同じコンサートを聞いても注目する部分は三者三様なんだな。君の視点も興味深かった。また一緒に行けたらいいな。それじゃ行こうよ。はい、秒で返信。でまあレアなトリプルデート、トリプルデートとは言わないか3人デートしたけど、成長できないんだ。まあ演奏してないからな。せめて午前中は演奏してほしかったな。成長できない日もあるのか。うん、覚えておこう。はい、でどんな感じになったの。854。うん、まあこれも何だっけ、発生不可とは書いてないから、まあ、まだチャンスあるってことだよね、休日。うん、そういうことだよね。バイオリンロマンスは絶対見なきゃいけないしな、これは。ちょ、親密度いくついるんだ。999カンストか。ちょっとリボンも月森くんに使っていかないとな。うん、日原先輩に勢いで使っちゃったけど勢いで使っちゃったけど、うん、はい。というわけで、今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。それではごきげんよう。チャオ。いやー、ちょっともうイルカのイルミネーションはどうなったんだ？イルカじゃないか。テーマパークか。うん。